小池知事はオミクロン株の感染者について軽症や無症状であれば原則宿泊療養とすると発表。また都立学校の修学旅行は延期または中止を検討するよう求め、入学試験については追試験など柔軟に対応する考えを示しました。現在オミクロン株の患者は全員が個室、陰圧管理できる、病室、病床で入院すること、また退院時には2回連続で陰性となることが、検査で陰性となることが求められております。でこの状況を今のような形で続けますと病床が逼迫する恐れがあります。そこで都として入院退院基準の見直しを国に求めておりましたが、今回その基準を国が見直すということになって、都としても今日本日から対応を変更をいたします。で酸素投与が必要な方や重症化リスクが高い方につきましては引き続き入院対応といたしますが、軽症無症状でありましたら原則宿泊療養としていたします。そして宿泊療養ができない事情のある方は自宅療養も可能といたします。それから学校に関してでありますけれども、多くの学校ではちょうど来週始業式を迎えるシーズンです。そして保護者の方々には家庭における基本的な感染防止対策の徹底、そして健康、子どもたちの健康観察をしっかり行っていただいて、で体調が優れないという場合はですね、登校はしないようにお願いをいたします。で今後予定されています修学旅行など宿泊を伴います都立学校の活動につきましては、訪問先の感染状況に応じて延期または中止も含めて検討をお願いをいたします。で実施するされる、それでも実施される場合におきましては感染防止対策を徹底していきます。それからまさに受験のシーズンであります。これからの受験期で都立学校の入試につきましては別室での受験体制を整えるとともに追試験の実施など受験機会が確保できますように柔軟に対応してまいります。